はい、どうも皆さんこんにちは。ドラム講師の平田直之です。演奏中スネアドラムのチューニングが緩んでしまって困っているあなたにご紹介したい商品がございます。その商品とはこちらとなります。ハードロックラグナットです。知ってるって方もいらっしゃるかもしれませんが、私も初めてこの商品を見た時は楽器フェアでした。作ってる会社はナイスカンパニーさんです。こちらの商品ですね、どんな商品かっていうと、究極の緩み止めラグナットとなってます。商品説明を見ますと、日本古来のくさびの原理を用いた緩み止めの構造を持ってますってところで、まあすごいですね、くさびから取ってるんだ、ちょっと期待をしてしまいますが、今回ちゃんとその商品が使えるものなのか、使うためにはどんな手順を踏んでいけばいいのか、またどのくらい時間がかかるかっていうのを検証して、いきたいと思います。一応結果としては、私はこの商品はおすすめします。かなりいい商品でした。チューニングもあんまりずれずに使うことができましたのでおすすめしますが、まあその過程ですね、ちょっと検証をしていこうと思いますので、ぜひ一緒に最後までご視聴ください。今回使っていくスネアドラムなんですけども、まあ定番といえば定番にはなります。 YD9000、 ただちょっとこれ限定モデルとなってしまって、 YD9000AJ 神保明さんモデルとなってます。まあ復刻版ってことで、まあ、YD9000とまあ、ほぼほぼ同じかなと思って、こちらを使います。まだまだ YD9000 使ってる方いらっしゃるんじゃないかなと思います。先ほどちょっとテンションをこう調整したんですけども、今回どういう風に検証するかと言いますと、こちらですね、テンションウォッチを使いながら検証していきたいと思います。で、今ちょっと見づらいかもしれないんですけど、真ん中にマジックで丸を書きまして、で大体乗せると75ぐらいの数値となっています。で、端っこに関してはだいたい80ぐらいで均一化しております。で、これから1曲ちょっとハードな曲を叩きまして、まあどのくらい緩むかっていうのを、普通のノーマルの状態とこちらですね、ハードロックラグナットを使った状態とで比べていければと思っております。まあ皆さんもなかなか、ね、使ってみたいけどどういうものかわからないっていうんで、気になっている方もいらっしゃるかなと思いますので、実験していきたいと思います。では、それでは早速叩いてみます。はい、調子に乗って2曲叩いちゃいました。まあ実際ちょっと測ってみましょう。もう叩いた感じ、もう明らかにスネの音違いますね。もうダルダルに緩んでしまいました。じゃあ早速テンションウォッチでちょっと測りながら数字を書いていきたいと思います。はい、じゃあ測っていきます。はい、数字ですね、55ですね。初め75だったのが55になりました。一応書いていきましょう。20も下がりましたね。で、5箇所しかちょっと借り替えられないので、ちょっと1個ずつ測っています。はい、60ですね。ちょっと近くてピントが合わないですね。ちょっと遠くでしょうか。はい、この辺ですね。はい、これ60です。はい、次いっちゃいましょう。はい、68ぐらいですね。おおよそ68です。はい、じゃあ次です。74ですね。はい、ここが74。はい、次です。あ、ここは大丈夫そうですね。78、これも7、あ、そうですね、78です。78。はい、じゃあ次ですね。はい、74ですね。ここも、74です。はい、次です。この辺かな。はい、まあ意外とこんなところが低いですね。64ですね。60
あ、全然違いましたね。64です。はい、次です。70。あれ？今一周動きましたね。まあ、一応テンションウォッチなんですけど、ちょっと測り方によってちょっと若干数値が変わるんで、あくまで目安としてください。76です。で、事前に測る場所をちょっとチェックしてありますんで、そこで今目印をつけてやってます。64ですね。これ不思議ですね。私も夢中で叩いててわからないんですけど、もしかするとすごいとこ叩いてるのかもしれないですね。あ、そっか、右手でも叩いてますからね。59、これ一番低いかもしれないですね。59。はい、最後です。ここですね。はい、おー、すごい。57ですね。はい、表を見てみますとこんな形になります。おー、やっぱり左手いっぱい叩いてるつもりですけど、右の方も結構下がってますね。こう気になったのがここが64っていうのがびっくりしますね。そしたら下がっちゃうところ5個をこのハードロック、あ、光っちゃってますね。こちらですね、ハードロックラグナットを使ってつけてみたいと思います。今回使うとこはまずはここですね。うん、57、12で3、で60代4、あ、でここにしましょうか。あ、ごめんなさい、ここじゃなくてこっちにします。ちょっと数値でいきますね。こうちょっと不思議な結果ですね。本当は手前1,2,3,4,5っていきたいところですけど、まあ、ちょっと数値順にこんな形で書いていきたいと思います。はい、ではそうしましたらこちらですね、スネアドラムをハードログナットに書いていきたいと思います。でせっかくですので、もう私も一応説明書を見た段階ではあるんですけども、どのくらいで交換できるのかっていうのもぜひ知っていただきたいなと思いますので、携帯ですがストップウォッチをつけて挑戦していきたいと思います。はい、じゃあ早速やってみましょう。スタート。はい、じゃあまずは竹トンボで全部ヘッドを交換しちゃいます。あ、勝手にこれ竹トンボって呼んでます。一緒にちょっと掃除もしちゃいます。あ、で変えるとこですよね。ドライバーを使用するんですが、まずは1個だけ取ってみようと思います。皆さんもこういうマグネットとか用意しておくと便利ですよ。なんか気づいたらナットが1個多いとか、逆か、ナットが足りない、もしいろいろパターンありますよね。足りないとか、なんか余っちゃったとかですよね。あ、そっか、下も取らないとダメですね。あ、ここはいいのか。ここはいいんで。で、早速これをつけていきましょう。
ここに黒いゴムがあるんですね。これを取っちゃいます。そうすると、あ、出てきましたね。はい、こちらです。金色のが今回の新しいナットですね。で、上が今までついたやつです。はい、これをこの金色の部分に変えます。はい、あ、暗くて見づらいんですけど、結構かっこいい感じですね。はい、で、この黒いのも元に戻しちゃいます。はい、明らかに違いますね、色が。下が純正のものです。今回のものですね。組み立てていきましょう。慣れちゃえば結構早くつけられそうですね。あと、ちなみに合う合わないがありますので、事前にホームページの方で確認してみてください。スネアによってはつけられないタイプもございます。で、あと大きさも変えられますので、17mm かな、 17mm なのか 15mm かっていうところもあります。これもホームページの方でちょっと確認してみてください。これ先に取った方がいいかもしれないですね。これです。あ、これ今気づきましたけど、向きがありますね。これ見えるかな、ちょっと他のもチェックしなくちゃなんですけど、この向きだとこう回っちゃうんですよ。なので、結局これでも回っちゃいますね。あ、でも、いや、あ、向きがあると思ったんですけど、ここでもダメですし、ここでも、まあ、このカチャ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 しちゃいますね。まあ、でもこっちの方が回りづらい、ストッパーがこう効くかなと思います。まあ、一応どこでも止まるって言えば止まりますね。ここの動き幅はちょっと変わります。純正の方が動きづらいです。ここですね、純正の方が大きくないんですけど、こっちの方が幅が大きかったりします。まあ、機種によってこの形状違ったりするんで、取り付ける方はちょっと見た方がいいかもしれないですね。ちょっとこれ動きが大きいんで横になってますね、おそらく。ちょっと直します。あ、やっぱそうですね、見てもらうとやっぱりすごく動きが大きかったんで、よく見るとちょっとずれてますね。うん、こっちですね。はい、こんな形で、全部金色のつけました。今回つけたのはこことこことここと、ここと1個飛ばしてこっちですね。なぜかこっちじゃないっていうのは不思議なところではあります。まあ、これに対応してる感じですね。こちら丸ついてるんですけども、こっちを優先しました。では今度この上ですね、他のもちょっとつけていきましょう。はい、やっとここまで来ました。で、この金色の部分ですね、ここにかぶせてこう使うようです。まあ、先にこう入れちゃいましょうか。まあ、こんな形ですね。ちょっと全体でやってみます。トラブルが発生しました。ここまで企画したんですけども、YD9000 の場合は残念ながらちょっとこれ、このネジに合わないです。こう入れた時にここのネジが
現在 こういう形ですね。ここがマックスなんですね。なのでこれ以上はちょっといかないんで、ここは結構ゆるゆるなんですね。なので、元についてるネジを使います。このネジとネジじゃない部分分かりますか？こうなった時に逆の方が分かりやすいですね。この長さの差ですね。ちょっとワッシャーが邪魔になっちゃいましたけど、こっちが純正なんですけど、この幅なんですね。で、備え付けのネジがこんなにネジじゃない部分があるので、それでちょっと合わなかったです。純正のでちょっと使っていきます。はい、だいたい同じようになりました。今ちょっと見づらいんですが75になってます。で、近くで、まあ、全体的におおむね80に合わせて真ん中が75ぐらいになってます。ではこっからですね、一応ロックしなくちゃいけないので、こちら備え付けのスパナですね、これで回していきます。でこれでロックすると、まあ、チューニングが変わらないっていうところですね。結構きつく締めときましょうか。はい、できました。さあかかった時間はどのくらいでしょう？はい、41分40秒ぐらいですかね。はい、結構かかりましたね。もっとパパッとできるものかなと思ったんですけども、まあ動画撮りながらやったりとかですね、チューニング2時間かけてやったりとかしましたので、このくらい時間かかりました。皆さんはもっと早いかもしれません。まあこの動画を見ながら予習していただければ、だいぶ早く時間を短縮できるかなと思います。では早速叩いていきたいと思います。はい、では結構叩けました。スティックもかなりボロボロになりましたね。まあこちらが来ていただければ分かるんですが、まあちっちゃく木のカスですねもうハードの曲叩くとこういうのが出るが嫌ですね。あ、そうですね、こういう木のカスがいっぱい出るぐらい叩きました。まあチューニングの方どうなってるかちょっとチェックしてみましょう。はい、じゃあまず全体ですね、ちょっと置いてみましょう。ほい、真ん中に乗せてみました。71です。だいぶ違いますね。初め55だったんですけども、75から71、4しか変わりません。では、金色になってるところですね。はい、ここの上でいう丸がついてるところ、はい、こちらが今まで変わってきたところですね。ちょっと見てみましょう。まず前回は57だったところです。ちょっと置いてみます。はい、80、すごいですね。これ全然ずれてないってことです。あの周りは80でセッティングしましたので。次です、この辺かな。はい、お、76、いいんじゃないですか。結構ここは全くっていうわけじゃないですけど、ちょっと落ちましたが、でもほぼほぼずれてないですね。はい、でこちらですね。はい、もう全然ずれてないですね。80、いいですね。はい、じゃあこっちですね。前回は64でした。はい、79、お、いいじゃないですか。はい、いいですね。で最後あと1箇所ですね、この辺かな。お、すごい、ちゃんとキープしてますね。ちなみに前回76だったところ、ここも変わってないですね。あとは前回68だったところですね。ここか、はい、72ぐらいですね。
まあ、こっちがちょっと持ってくれてるので多少こっちも変わってるのかなとも思います。はい、74だとこですね。あ、ここはそんなに変わらず78だとこです。あ、だいたい同じくらいですね。で70、こちらは4だったとこです。あ、ここも80近辺、なんか80ちょっと超えてますね。はい、まあなぜか分かりませんが80ちょっと超えてしまいましたけども、まあ多分このテンションウォッチの誤差なのかなと思います。でも5つ変えるだけでだいぶ収まりましたね。結構いいんじゃないですか。うん、すごいいい商品だと思います。ちょっとやってなかったんですけど、もしかしたら1個飛ばしとかでやってみてもいいのかもしれないですね。10テンションの場合は5個ずつ、まあ5個、これですね、ハードロックナットを使って、で使ってないのを使ってるのをってしてもいいのかもしれないです。まあ、これはちょっといろいろ試していってっていう感じですかね。で最後に私が気になったところです。まあこう見ちゃうとメーカー名が分かっちゃうんですけど、普段ここすぐ落ちちゃうんですよね。なんか気づいたら、はい、この画面もこんなビーターもこんな近くなって、すごい足が踏みづらかったです。ぜひここここのナットも、作っていただければ嬉しいです。はい、そんな形で検証していきました。こちらですね、ハードロックラグナット、結果は私はおすすめをしたいと思います。ただまあぜひですね、メーカーさんの方にはお願いしたいことが、3つ今日出てきました。1つですね、もうこちらいらないんじゃないかなと思います。このなこっちですね、これによって何か作用があるとしたら、ここの長さをちょっと考えていただきたいなと思うんですけども、今回私が使った、YD9000 ですね、ここのネジはありませんでした。ただ普通のそのままのもともとついているものを使えば使えましたので、まあ問題ないと思いますが、ちょっとこのネジがもったいないなと思いました。あとはその銀色の部分ですね、あちらがちょっと遊びができてしまってたので、中で金属同士が擦れてちょっと心配かなと思いました。ちょっと中でどういう風な動きをしてるかっていうのは私も予想はつかないんですけども、まあ、あれだけちょっと動いてしまったので、まあ改善していただけると、まあ、なんとなく気になったかなっていう感じです。で最後に3つ目ですね、先ほど最後お話ししたんですけども、まあ、すごいいい商品だったので、ぜひ今度バストラムの、下の部分ですね、緩まないものを開発していただければありがたいなと思います。はい、というところで、ホームページなんかも、下の概要欄の方に貼っておきますので、まあ、気になった方はぜひ買ってみてください。では最後までご視聴ありがとうございます。